こんにちは。東京フィナンシャルストリートのスタートです。まずは今週のマーケットを振り返ります。今野記者です。お願いいたします。はい、こんにちは。よろしくお願いします。今週も上げましたね。そうですね、今週もというか今日は9月末月末ですね。はい、9月末だから四半期末、まあ、日本だと上半期末なんていう考え方もできますけども、そういう意味ではね、期末、まあ、一つ節目の日でもあったわけですが、はい、で今日日経平均は結局終値、ね、323円高ということで、まあ、昨日ね一回下げて、まあ、一息入れて、でも昨日5場やや下げ幅広げて、でも230円安ですよね昨日はね、はい、でそれに対して今日320円高ですから、まあ、昨日の下げ分以上に今日上げたということでして、まあ高値更新ですね、はい、で高値更新というか直近のね、終値ベースで見ると1月の高値にはちょっと届かなかったというところですけどね、1月23日の高値が 24,129 円ですから9円ほど足りなかったということにはなりますが、まあ、ただまあザラバだとこれを抜く場面もありましたんでね、上回る場面もあって、上げ幅が一番高いところ今日480円ぐらいあったのかな、500円近く上げる場面もあったということでして、1週間通して見ても結局まあ昨日ちょっと下げた分ね多少差し引いて、トータルでいうと250円高ですね1週間でね、ということで先週が775円高、先々週が787円高、まあ、で今週が250円高、まあ、今週も4日間の取引でしたけれども、はい、月曜日がお休みでしたんでね、それでもまあトータルで4日間で250円上げたという1週間になりました。率にしまして 1.04、はい、まあ、約 1% 上昇という結果でした。で、まあ、株価自体堅調だということなんですが、ただ世界的に上げてるっていうわけでもなくて、やっぱり日本が、まあ、非常にというか突出してっていうほどではないけども強いですよね。そうですね、世界の中でもね。で、まあ、アメリカもまあそこそこ堅調ではあるんですけども、でも日本の強さの方が足元だとちょっと際立ってる感じもしますね。でヨーロッパなんかはそれほどでもないし、今晩もう今取引始まってるヨーロッパなんか株価全体的に今下げてんですよね。でイタリアなんかね、今長期金利 3% 乗せたっていうんで、ちょっと株価なんかも株価指数なんかも 2% 以上下げて始まっているというのがヨーロッパの情勢、今のイタリア株の話ですけどね、うん、今ね。でそのそうやって見ると日本株だけっていう言い方でもないんですが、まあ、中国なんかもそこそこ足元はしっかりしてきてるんですが、やはり日本が強いんですね、日本市場がね。でこのあたり、まあ、理由いくつかあるかもしれません、あるいはなかなか説明しにくいところでして、足元の強さっていうのをこう明確に明瞭にはっきりこうだっていう説明できる市場関係者ってあんまりいないと思うんですけど、まあ、ほとんどいないかな。で、まあ、いくつか理由が挙げられているところでは、やはりまあ先物の買い戻し、自民党の総裁選が終わってね、はい、安倍総理が参戦、連続参戦ということで、まあ、前の段階、その前、まあ、数日前からね、まあ、優勢だろうというのはずっと伝わってた話で、ややフライング気味に買い戻しが始まって、実際決まって一段高というパターンが、まあ、指摘されますし、あとまあ相対的にやはり景気の先行き不透明感などが小さい、貿易摩擦の影響などもまあ相対的にね、まあ小さめ、まあアメリカとまあ首脳会談もあって、安倍総理首脳会談もあって、とりあえず自動車への追加関税も当面は回避という話も決まりましたというあたりもやや安心感誘うところでした。あと為替がやはりじわじわ円安ドル高の流れですよね。で今日も、まあ、113円台半ば後半と言っていいかな、じわり円安方向に触れたということなども追い風ということなんですが、ただこれはっていう一つ決め手はないんですよね、日本株の強い理由としてね、はい、まあ、出遅れだとか、あるいはもともとバリエーションで PR なんかで見て割安だったとかっていう話なんですが、それは別にここに来ての急の話でもないですからね。ですから、まあ、なかなかこれはっていうはっきりした理由ももう一つ見当たらないところで、はあるんですけれども、ただ相対的に、まあ、安心感があるというか、まあ、アメリカ利上げがじわじわ進んで、今週もやりました FOMC ね、予想通りということではあるんですが、で12月もやるでしょうということで、はい、来年も3回というシナリオは、まあ、維持されたということなんですが、まあ、でもこれも別に日本株だけ上がる理由にはなかなかしにくいところでしてね、説明難しいところなんですが、ただ全体的にまあじわじわ上昇してきているという相場ではあります。であとポイントとしてはやはり商いがね、最初の頃はまあもう一つ半信半疑で、はい、商いもう一つ物足りないところがありましたが、ボリュームです。
で今日あたりでも結局ボリュームね、3兆円超えました。1日通しての売買代金3兆2000億近くいきまして、ですから今週4日間で見ますと1日平均の売買代金が3兆890億ぐらい、3兆800億ですよ、約ね、ということですから3兆円を超えてるんですよね。超えてるんですね。1日平均するとね、はい、4日間でね、でいわゆる節目の3兆円を超えて推移しているということですから、やはり商いを伴って上げていると。そういう意味では、まあ、当初の買い戻し、単なる先物の買い戻しだけじゃなくて、やっぱりある程度ニューマネー、新規の資金も入ってきてるんだろうと、まあ、海外勢のお金がね、ということも推測されるわけでして、そういう意味では、まあ、飽きないともらって上げてきているということですから、まあ、そんなにあの、ねまあ、なんか理由が分からないと言っている割には地合い強いねということなんですが、あとはただそうは言っても先物などのあるいは指数主導の空中戦じゃないかという見方もできると思うんですが、その理由としてね、一つ中身がもう一つね、相場の中身だから、じゃあ何が強いのと個別銘柄で言ってみろと言われると、これっていうのが浮かばない相場なんですよね、はい、だからやっぱりあくまで指数主導というところは大きいんですが、特に日経平均主導トピックスよりねという側面強いんですけども、ただ今日あたりの相場見てますと、個別でもだいぶ柱的なものが見えてきた感じはします、はい、で今日あたりの相場でね、やはり目立ったのが2つ、1つはソフトバンク9984、ソフトバンクグループが高値更新してきておりまして、今日時間株式分割を考慮した実質でいうとね、2000年以来の高値になってきました。ソフトバンク2000年の3月以来ということですから、まあいわゆる IT バブル、ね、ドットコムバブルが崩壊した時以来の水準まで戻してきている、はい、上昇してきているということなんですね。今日午後1時2分には1万1500円をつけてますね。そうで、このあたりもね、まあ、はっきりこれという理由はもちろんなかなかないんですけど、ただ、まあ、昨日あたりアメリカでもまた IT 関連がね、アップルあたりが、まあ、買い直されてますし、IT 関連が上がればソフトバンクいろんなところに投資してますから、投資会社としての評価が上がるというところもありますし、あとソフトバンクの場合やっぱり今足元で準備が進んでいる通信子会社の上場がありますよね、はい、でこれによってそのこの会社の評価がちょっとまた見方変わるんじゃないかと。今はごっちゃになってますから、その通信会社としての評価と投資会社としての評価がなかなかバリエーションで評価しにくくなっているという面があるんですが、これをその通信会社のところだけ切り出せば評価もちょっとしやすくなって評価上がるんじゃないかというところへの期待感などもあるんでしょう。時価総額も結果としてじわり増えてきているということで、もう今トヨタに次いで日本企業だともう2位っていうのもだんだんその地位固めつつありますよね。まあ、NTT ドコモなんかよりずっと下だったんですけど、足元だともうドコモなんか抜いてきてますから時価総額も増えてきてると、はい、あともう一銘柄はねソニーです、6758、こちらも堅調でして今日も年初来高値更新して、ソニーはね2007年6月以来の高値、2007年っていうともういわゆるリーマン前っていうか、まあパリバショック前って言ってもいいかな、それ以来11年ぶりの高値にソニーは上げてきたと、はい、今日大引け前の午後2時50、うん6分には6973円をつけました。この辺りはまあ素直に好業績、はい、あと1ヶ月後ですね、決算発表10月30日第2四半期の決算発表を予定していますが、ここでやっぱり業績が決算がいいんじゃないかというところの評価、はい、これがまあ素直にソニーの買いにつながっていると。だからこの辺りソフトバンクとかソニー、じゃあ日本株といった場合何を買うかって言って、外国人先物だけじゃなくて現物っていう意味ではこの辺りに資金を振り向けてきているということが推測されるということでして、そういう意味では先物だけの空中戦ではなくて、もうちょっとやはり中身にね、伴った相場になってきているということだと思います、はい、であとはやはり、来週から10月ですけど ね例年これやっぱり10月11月12月っていうのは株ここのところずっと上がりやすい、はい時期なんですね。もうそういうイメージがついてました。年末にかけてね、はい、チャートなんか見ていただいてももう分かると思うんですが、はい、まあ、時間の関係で割愛しますが、はい、やはり10月11月12月去年も 10月相場で16連騰なんていうのがありましたしね、東京市場ね、日経平均ね、はい、ですから上がりやすい、まあ、最も直近の上昇というのがそのあたりをだいぶ、ね、先取りしているような印象もなくはないですけどね、どうなりますか期待したいところですね、はい、いよいよそうですね、来週月曜日から10月1日10月スタートということになります、はい、ということで今野記者でした。ありがとうございました。ありがとうございました。この後は CM を挟んで今週のゲストのご登場です。今日を見て明日を読む、
今日の相場を振り返り、企業情報、海外市場を分析し、相場のヒントを探る。明日の投資に役立つ株式投資の羅針盤、今日の株式、明日の株式、平日月曜から金曜の午後4時30分から。それでは今週のゲストをご紹介します。予想会 .com 主催の松本英樹さんです。松本さん、どうぞよろしくお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いします。松本さんは明日ニューヨークへ帰られる。そうなんですよ。そうなんですってね。本当はね、日曜日に帰る予定だったんですけど、またなんか台風でかいのが、来てるみたいなので、ちょっとまあ、多分大丈夫だとは思うんですけど、まあ、万が一のことを考えて、まあ、特に明日予定もないので、じゃあもう慌ただしいけど1日早く早めたんですか。早めちゃう。もう天候が悪くなるとね、変更手数料なんかも取られないで変えられますから。あ、なるほど。もう大丈夫ですかって聞いたら大丈夫ですよということなんで、もう急遽明日変えることになります。ちょっと様子を見てとかってしているとなかなか席がなくなってしまったり。ですね、もうこれはもうマーケット相場と一緒ですよね。実はこの前大阪に台風直撃した時も、当日の朝まで大阪にいたんですけれども、その時もこれ危ないなと思って、もうさっさと朝一番の新幹線に変えてですね、で、まあ、結局ことなき終えて、まあ、戻ってこれたんですけど、あれもしばらくちょっと様子見ようかなとか言ってると、どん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 多分予約が詰まっちゃって乗れなくなる、あるいは、まあ、立ち席で帰らないとダメだとかいうことになるんで、やっぱりもうこの天候はもういろんなところで飛行機の遅れなんか私はもう何回も経験してますけ ど、とにかく判断を早く、行動を早く、するのが鉄則ですね。前々でリスクヘッジをしておく、まあ、鉄道だったらね、立っていけますけど、飛行機は取れないですもんね。そう、席がないとダメなんで、もう本当に素早く行動と、まあ、それに越したことはないと、なるべく早めに早めに安全策を取るというのが鉄則ですね、やっぱりね。そのあたりのリスクコントロールって本当におっしゃったように相場と一緒ですね。一緒です、一緒です。危ないなと思ったらさっさと損切りする、もしくはまあ次の手を考えるというのは本当に相場と一緒だと思いますね。松本さんがニューヨークに帰られたら、もうアメリカはどうなんでしょう。中間選挙っていうのがもうテーマになっている真っ只中なんでしょうか。そうですね、特にまあ今中間選挙を前にして、いろいろと政治的イベントが多くなってますから、まあ基本的にはやっぱりトランプ大統領をめぐってのいろいろな案件が上がってきたというところで、まああと1ヶ月少しですね、トランプ大統領がまあこういうまあスキャンダルをどのようにまあこなして中間選挙に臨めるのかどうなのかというのがまあ一番の注目点になると思いますね。ニューヨークは国際金融都市なんですけれども、ニューヨークそのものは民主党の。そうですね、基本的にもう民主党一色、ね、まあ、いわゆるブルーステート青い州という、まあ、アメリカは民主党が青色と共和党が赤色というふうにまあ色付けされてるんですけれども、民主党はまあまあ青一色と言われていますから、まあ、我々周りにいると世の中民主党だということになるんで、あまり分かんないんですよね。ニューヨークにいると逆に分からない。分からないんですよね。そんなにそんなにそのいわゆるまあ共和党の強い州とか、まあどっちとも言えるいわゆるスイングステートといって、まあその時その時で評価が分かるような州のことっていうのは、まあニュースを聞いているだけではなかなか肌感覚で実感として分からないので、逆にまあちょっと分かりにくい部分があるので、まあそういう意味でやっぱり2年前もね、トランプ大統領が勝ったことに対してはかなりの衝撃があったんですけれども、まあ今回も普通であれば中間選挙、まあ大統領のまあ持っている与党っていうのは大体負けるものなんですけれども、しかもいろいろなこういうスキャンダル問題が出てきている中なので、やはりこう共和党が負けるというふうな見方が一般的だとは思うんですけれども、ただトランプさんの場合は本当に何があっても支持者はトランプさん支持なんですよね。どんな悪い情報材料が出てきてもトランプがいいということになっているので、まあこのあたりが本当に実際の選挙行動にどのように出るのかっていうのは本当に蓋を開けてみないとわからないというのが実際のところだと思いますね。各国、貿易摩擦という、ね、大きな波乱要因があるんですけれども、とりあえず中間選挙の結果を待ってから各々の国が出方を
構考えようって感じでしょうかね。いや普通はそうだと思いますよ。ですから、まあ、日本なぜ急にあの話を進めちゃったのかよく分からないんですけれども、はい、逆にやっぱり中国のようにまあ、あの勝つか負けるかわからないですけれども、その中間選挙でね、やっぱり中間選挙で共和党が負けちゃうと、うん、トランプ政権もそれほど、まあ、強気に、まあでね、出てきにくくなりますから、まず国内を固めるという方向に来るでしょうしね。ですから、まあ、あのもちろん交渉も有利に進めますので、うんうん、でまあ、勝てば勝てばで今までと変わらないわけですから、それほど、まあ、あの別に影響はないということで、うん、まあ、あの普通だったらやっぱり中間選挙の後に改めてとあのいうふうな交渉の仕方がまあ普通だと思うんですけれどもね。それはマーケットも同じでしょうかね。中間選挙を見てから出ないと動きにくいということは。そうですね、まあ、あのマーケットの場合は若干あの早めに動き始めるかもわからないですけれども、はい、うん、こちらの方はやっぱり景気が絶好調なんで、はい、まあ、その辺がどのように影響するかですね。あの、まあ、あの今週の水曜日の FOMC でもパウエル議長がですね、 FRB 議長が、まあ、今本当に景気は絶好調だというふうに言ってましたけども、はい、あの確かに足元の経済指標なんかの数字を見ていると、もうそう言わざるを得ないほどに好調なんですね。あの悪いところを探そうと思っても、まあ、前の月よりちょっと悪くなったといっても、まあ、全体的に絶対的な水準で見たらはるかにいいという状況なので、2009年の6月から景気回復が続いてるっていうことですから、それもまあすごいことですよね。すごいですよね。今月で111ヶ月、だから、まあ、あのやっぱり背景にあるのは年初に行われた大幅な減税なんですよね。これの効果がやっぱりかなりどでかいものになってまして、まあ、それによって景気が押し上げられていると。もちろん副作用はいろいろありますし、あの一番のリスクはそうやって景気が絶好調なのをいいことにトランプさんが本当に強気に出てるんですよね今、まあ、調子乗ってるわけですけども、はい、ですからこれ、まあ、減税の効果っていうのも、まあ、来年にはあの徐々に、まあ、薄れていくとされてますけれども、そういうようなものも景気が先取りして徐々に、まあ景気悪化につながるようなデータが出てきたときに、じゃあ今のこの、まあ、強気一辺倒の姿勢、はい、まあまあ、最たるものはやっぱり中国との貿易戦争ですよね。あれ、あそこまであの強硬な手段に出ちゃったと、そういうしっぺ返しがいずれどっかで来るんじゃないかというのが、まあ、今マーケットでは多分一番のリスク要因として、見られていると思いますね。トランプさんが強気の態度に出れば出るほどやっぱりリスクは高まっていくと見た方がいいと思いますね。その反動がっていうことで、ですね、今はいいですよ。今は本当に景気が絶好調なんで影響出てないですけれども、もうちょっとつまずき始めた時に、流れが変わった時にいっぺんにどどってしっぺ返しが来るという、そういうことを一番マーケットは懸念していると思いますね。松本さんのいらっしゃるニューヨークシティあたりは本当に厳しい意見がそのあたりから出てくるでしょうね。いろいろなところで出てき始めていますから、ね、あ、もう出てき始めているということですね、うん、ニューヨークに私も今年の3月また行って思ったのが、はいはい、ニューヨークってもうアメリカの国内のいろんな地方からいろんな人たちが、もうホテルもほとんどアメリカ人なんじゃないかっていうくらい、そうですね、基本的に実は海外からよりもアメリカの国内からどうでしょうね、という気もしたんですけど、うん、ホテルによっては。そうですね、うん、まあ、もちろん海外もいますけれども、うん、まあ、ニューヨークはアメリカじゃないと思ってる人も多いですから逆に、うん、ニューヨークはニューヨークであって、うんうん、まあ、そういう意味ではいろんなところから来ますし、いろんなところ本当に国内からも人が寄ってきて集まってきているというのがニューヨークだと思いますね。確かに国内外からですね、集まっていると。前回ご出演いただいた際に、はい、本当にあの、まあ、ブロードウェイをはじめとしてアーティスティックな都市としても金融都市と合わせて魅力があるってお話をしていただいたんですけれども、本当にそういう意味では観光都市としてもう確立されてますね。まあ、そうですね、うん、あの私はあんまり観光都市としてのあれはよく分かんないんですけど地元になってますから、はい、まあ、それでもいろいろ楽しめる場所はいっぱいあるので、うん、まあ、そのコンサートだって有名どころが大きいところでやるんだけじゃなくて、やっぱり、ね、はい、ニューヨークに住んでるちょっと有名なミュージシャンなんかがあのたまに遊びでちっちゃいクラブに出るとかっていうのもありますから、まあ、そういうのは本当にあのね、注意深く見てないと、まあ、分かんないですけれども、うん、まあ、そういうのもあって、まあ、それがやっぱり、なんていうんですか、ニューヨークだなという、感じになりますよね。
松本さんはその金融関連だけでなく音楽についても詳しいなって思います、はいはいはい、でもそれはなぜかというと松本さんご自身がもう音楽家でいらっしゃるわけですよね。そうですよ、まあ、ニューヨークに91年ですかもう二十何年前に行った時は、はい、ミュージシャンとして単身っていうか、ね、もう何もない中で裸一貫で音楽やりにニューヨークに行って、まあ、10年近くはやりましたから。へ、うん、楽器は何？ベースをやってたんですね。ベースの演奏者として渡米されたわけですね。日本ではキーボードも弾いてたんですけれども、うん、あ、キーボードも弾けるんですか？キーボードはやっぱり機材が多いんですね。いっぱい抱えていかないとダメなの で、はい、うん、でやっぱりもうニューヨークに行くのにそんないっぱいね引っ越し荷物抱えていくわけにはいかないで、うん、ベースはまあベース1本あればなんとかなるかということで、まあ、それ以来まあほとんどベース1本に絞ってずっと活動をやってますけれどもね。へー、キーボードとベースどうなんですかね。日本だとその音楽家の方って一つの楽器を集中してやるってイメージ、うん、どうですかね、まあ、それ若い時はよく言われましたけどね。ギターとかも弾いてましたけれども、そうやってなんかいろんなことをやるとどれも成功しないよとかって嫌味言われたり器用貧乏だねって、まあ、逆にすごいなと思いますけど、うん、ネガティブな意見の方が多かった気がしますね。でも考えてみたらコンダクター指揮者の方ってもう3つぐらいの楽器を演奏できたりとか。もちろん、ね、指揮者はある程度全ての楽器のことを分かってないと指揮できないですから ね、 ですよね、海外のアーティストの方もいろいろな楽器演奏できたりとか、もう普通にいろんな楽器を演奏しますから、まあ、若い時からやっぱりいろんな元をチャレンジするっていう、まあ、そういう慈愛が整ってますから。スポーツでも一緒じゃないですか、うん、野球も4番バッターでアメリカンフットボールでもクォーターバックやって、はい、実はサッカーもできるんですよとか陸上もやってましたとか、そうやって若い時は本当にいろんなスポーツをやって、でその中で一番なんか、ね、運動能力の高い子は伸ばせそうなところに進んでいくというのが、まあ、アメリカ普通ですから。日本だったらなんとなく高校野球一筋とかです ね、 そういうふうなあれがありますけれども、一本道みたいな、ただまあアメリカの場合やっぱりそうやっていろいろやって可能性を試すと、まあ、トライアンドエラーっていうのが多分なんていうんですか、染みついてるんだと思いますね。いろいろやってダメだったら他をやればいいじゃないのと。マーケットでも一緒だと思いますけどね、うんうんうん、基本的にトライアンドエラーなんですよね。そうですよね、繰り返しですよね。そんなね、必ず100発100中で勝てるわけはないんだから、うん、私なんかもやっぱり、まあ、コモディティが中心ですけれども、いろんなグリーンをやったりオイルをやったりコーンをやったりとかして、はい、ダメなものはさっさと見切りをつけて、よしこれは当たったというものをどんどん伸ばしていくような形でトータルでプラスになればいいやというふうにやってるんですけども、うん、日本はどっちかというとなんか100発100中の方が好まれる可能性、なんか傾向がありますよね。まあ、どちらにも良さがあるでしょうし、向き不向きがあると思うんですけど、一つのものを極めるのが向いてるタイプの方もいらっしゃるでしょうし、あとはでもそういったタイプがどちらかというと日本だと好ましいって小さい頃から言われがちなんですけど、そうなんですよね。教育を受けがちなんですけど、その海外のようにいろんな、ね、多様性のある多様性かつ可能性を子どもたちに、はいはいはい、まあ、そうですね、学生たちに見出して そ、ね、そこから何か開花させるっていう、そうだと思いますね。ですから日本ってやっぱりそういう意味ではトライアンドエラーでいかないとダメだ、だからどんだけ極めてもダメな時はダメだっていうようなものっていうのは案外得意じゃないんですよね。まあ、マーケット相場もそうですし、まあ、音楽とかもね、どんだけ一生懸命やっても認められるかどうかわからないで、私みたいにいつの間にか転身してこうやってこんなところで喋ってるということもありますし、立派なスポーツも、まあ、やっぱりそうですよね。うん、ですから、まあ、そういう意味ではね、ある程度例えばね、会社勤めをしてというのは、はい、まあ、それに集中して極めていけば、まあ、今までの日本だったらある程度、まあ、そういう成功は得られたのかもしれないですけれども、うん、これがやっぱり不確実性の時代っていうんですか、そうですよね、もう言われて久しいですよね。どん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 、まあ、不確実性が強まってくればくるほどやっぱりいろんなことにチャレンジして、うん、その中で、まあ、自分の道を見つけていくということは、まあ、大切だと思いますけどね。そしてその、まあ、道を、ね、進もうとしている可能性のあるプレイヤーだったりアーティストに
対しては応援してくれる体制っていうのが海外の方がやっぱり強いイメージがあるんですよね。あのもうあのちょっと愚痴になるからあれですけど日本にいるときはあのいい年していつまで音楽をやってるのはあの松本さんとこの息子さんっていうのが多かったんですよ。本当にそうだったんですよ。で、まあ、アメリカに来ると、まあ、もう20代半ばだったんですけど、はい、今の年から日本からやってきて英語もあんまり喋らないのに音楽やるのを頑張ってで終わるんですよね。別にまあそれ以上のことはなくてもとりあえずみんな頑張ってというふうに後押しはしてくれるんで、そう、まあその辺もちょっと違いますよね。アメリカやっぱり何かやろうとする人がいたらとりあえず応援しようと、ほんでお金のある人はまあ余裕があったらお金も出してあげようと、あのない人もとりあえず応援だけはしようというそういうまああの雰囲気っていうのはありますね。実は明日、はいはいはい、この東京証券取引所でそのようなことが行われるんですよ。ジャズ EMP といいまして、ジャズ EMP 東京フィナンシャルストリート2018というのはこちら開催されるんですけれども、東証の中でジャズコンサートをやるんですか。ジャズコンサート明日開催するんですね。飛行機取るの早まりましたねぜひ来ていただきたかったですあのプロジェクトとしましては新興ミュージシャン育成プログラムということになってまして、若手のジャズミュージシャンが明日ここでやってきて、はい、集ってでまあ、金融機関の方ですとか応援したいというような方々に集まっていただいて、はいはいはい、まずは演奏を楽しんでいただいて、ね、サポートしていってもらう、応援していこうっていう、このバンドいいと思ったらよしうちサポートするよというのが出てくるかもわからないですね。可能性も十分ありますからね、それをこの東証の中で行うということがまた意義深いかなと思うんですよね。そうですよね、まあ、あの土日どうせマーケット休みなんで空いてるところはどんどん有効利用するべきと思いますよね、うんうん、しかもその金融×アートっていうんですか、はいはいはい、まあ、ニューヨークもそうですしロンドンもそうですけれども、そうですね、ウェストエンドとかありますね、ロンドンもね、でもちろん香港なんかも最近では力を入れ始めてますから、国際金融都市としてはある意味必須になってきてる。そうですね、やはりアート、うん、音楽とか芸術はやっぱりお金がかかるものなので、うん、やっぱり必然的にお金持ちが多いところでしか発展していかないんですよね、これ残念ながら。そういう意味ではやっぱり金融の中心になるような大都市でアートが発展していくっていうのは、まあ、ある意味当然で、なるほど、やはりお金に余裕がある方々っていうのは、あの心持ちとして循環させたいと思うものを持ってらっしゃるんですよね。もちろんそうですよね。その循環のさせ方っていうのもいろいろあるっていう中で、はいはいはい、こういったプログラムがあるとですね、本当に多様性のある形で、そうですよね、だからどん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 応援してほしいと思いますよね。まあ、金融機関の儲けに比べればアーティストの食い縁なんてもうたかがこんなもんですからね。それでもアーティストはあのなんとか食いつなげながらどんどん自分の音楽を追求していけるので、うん、そういう意味じゃあのもう両方の世界を知ってる松本さんならではのご意見ですね。いや、よく言ってるんですよ、あの、若い時は食うや食わずの生活をしてて、でこっちの世界に入ってくると今度は飲めや歌えの生活になったんで、まあ、おかげさまであの体重が一気にあの増えましたけれども、ね、ミュージシャン時代は、まあ、もうそれはもうスマートだったんですけどね、あれはどこに行ったんでしょうね、あの時の私は。でも今でも演奏はもちろん、もちろんやってますね、されるわけですから、日本でもまあちょっといろいろとメンバーを探しながら活動開始してまして、まあ、アメリカはちょっと今あの活動休止中なんですけれども、まあ、またあの始まったらあのニューヨークにもあのでもやりますし、ぜひちょっと目に伺いたいのと、ね、合わせてこのジャズ EMP にもぜひ参加されたそうですね。いやいや、僕はもう若手のジャズミュージシャンではないのであのできればあの本業の方こっちの方で稼いであの支援をしたい方がああのこっちの方がいいですね。若手のミュージシャンの方々、なんとか支援できるように本業の方頑張りたいですね。そうですよね、そういった中でまた交流が生まれてくればということで、そうなんです、明日午後1時から開催されるということに。いや、音楽のいいのはこうやって50過ぎたおっちゃんと20歳そこそこの人が楽しく何のわだかまりもなく一緒に音楽ってできるんですね。やっぱりそれが一番あのいいことだと思いますよ。そうですよね、そういう意味ではね本当に行きたかったですね。台風さえなければね、きっとねいらしてたんでしょうけれども、ぜひまだあのこういった
たいろんなイベントあると思いますの で、ぜひ第2回第3回とや続けていただきたいですね。ご協力いただけたらと思います、はいはい、若手ミュージシャン育成プログラムということですの です、ね、はい、なんかお話がそっちの方に行きます、まあ、松本さんならではの展開ということで、はい、ぜひまたあの中間選挙が11月ですからそのあたりにですね、また何かお越しいただいて総括していただけたらなと思います。10月いっぱいはマーケットもちょっと様子見になるんでしょうかね。さあ果たして本当に今日あとどれだけ負けるのか、うん、それとも意外に粘るのか、いや本当にこればっかりは分かりませんね。アメリカの方々国民の方々も分からないという中ですもんね、はい、ぜひまたそうしました11月前後でお越しいただけたらなと思います、はい、ということで今週のゲストは予想会 .com 主催の松本英樹さんでした。ありがとうございました。どうもありがとうございました。そして来週のゲストは経済評論家の岡田彰さんのご登場ということになります。それでは来週のこの時間までさようなら。